フラッシュ、山川は文春の取材を受けた後に初めて球団に連絡をした。こちらフラッシュさんの記事を引用します。山川選手はそのことを球団に伝えず、 WBC にも出場していました。文春オンラインの直撃には、球団にもそれは説明していますと回答していますが、球団の顧問弁護士も把握しておらず、後手後手の対応となり、警察に下駄を預けるしかない状況です。記事の全文は概要欄からご覧ください。はあ、 W 面倒な女に絡まれてる程度しか言ってなかったんだろうか。じゃあ栗山も知らなかったんやな。さすがにそんなアホなことせんやろ。にしても球団の対応があまりにも粗末やないか。マジで報道で知ったレベルで言ってなかったんやろか。思ったよりヤバいのでは。清田不倫、球団虚偽報告。山川不倫、球団虚偽報告、強制わいせつ致傷容疑も確定で球界追放では。清田と同じ条件揃ったどころか超えちゃってるやん。やめたいやろ。望み通りになりそうやん。その割には文春砲食らっても山川守るムーブしてるやん。まともな球団なら厳しい処分追加されてるやろ。松坂は替え玉してもらえたのにな。ご視聴ありがとうございました。